上杉修平、1992年5月18日生まれ、東京都出身。ソウルやファンクなどのブラックミュージックを聴いて育つ。僕の生活に音楽は欠かせない。朝目が覚めたらまずスピーカーをオンにする。ちょっと外に出るときもヘッドホンを頭につける。リリックを書いてフローもする。ヒップホップ、生き方、ライフスタイル。人の言葉には力がある。休日は一人、考え込んだり何も考えなかったり、フレッシュな空気を吸いたくなる。そんな時は車に乗る。あてもなく街を流す。やっぱり音楽は欠かせない。たまにはお酒も飲む。ウイスキーとチョコレート。映画で見た飲み方。一人でバーにも行くけど、仲間と酒を飲んでる時が一番好きだ。芝居に対しても人に対しても、一人の人間を形成するもの全てに対して純粋に、そして誠実に向き合って生きていきたい。ピース。Explain it. What kind of weed are you smoking? Sweet thing.